実際なんか講習をやった後だと、あとはなんか回数何回もやることに慣れてくるので、コツとかやり方さえ分かっちゃえばやることは同じなんで、もっと早くやっとけばよかったなって後悔して目標はまだ歴が浅いので長く続けてファンの方、リピーターの方を増やすことです。やっぱりお店の顔となるようなキャストさんになれるように頑張っていきます。